恩衆の際。鬼の命の灯火は静かに消えていった、真の像はゆっくりと動きを止めた。刃の錆となり果てた。倒れる様を眺めることしかできない。クロードはさらなる戦
いに備えた。最後の敵を斬ると、辺りは静まり返った。敵の息はまだくじけていなかった。
全て切り伏せたい。前に敗れ去った。敵が陣を奪った。八門の怒り。トムはクロードに敗れた。クロードの敗北がまた一歩近づいた。八門の怒り。
仲間が倒れる様を眺めることしかできない。目にも止まらぬ早業だ。
る敵はクロードが相対したどの相手よりも手ごわい。刃の錆となり果てた。八門の怒り。目にも止まらぬ早技だ。戦いはまだ始まったばかりだ。クロードに敗れた。クロードの陣首は少しずつ破られる。敵の数はたちまち減っていった。
鬼を黄泉の谷へと送り返した。太刀の錆飛べ。鬼でさえクロードにとっては敵でなかった。敵の足音が少しずつ近づいてくる。クロードは果敢にやる。あらがう守りを。クロードを止める術はない。クロードの速さに敵の目は追いつけない。我が太刀を浴びよう。八門の怒り。鬼でさえクロードにとっては敵ではなかった。
たづいたぞ。これでクロードを殺せると敵は固く信じている。倒れる様を眺めることしかできない。くらえ！クロードはまたも己の力量を示した。敵の遠兵がやってくると知ってクロードは腹を据えた。クロードの陣所が少しずつ破られる。クロードは果敢に荒川を守る。
がまがしい八分の怒り、鬼の刀はもう二度と八分の怒り敵が次々と倒れる。しばしの間、太刀がぶつかる鋭い音が止んだ。クロードは息つく間もなく戦いに備える。迷いは一切なかった。最後の敵を斬ると、辺りは静まり返った。豪の者どもがクロードに迫り来る。倒れる様を眺めることしかできない。
愛を誤ったな。骨が折れたな。次なる戦いに備えて陣を組んでいる。敵勢はまるで恐れを知る。左側に突き進む。一と目を狙った敵の娘が功を奏した。
次々と敵をなぎ倒す。くらえ！敵の炎兵がやってくると知ってクロードは腹を据えた。頼みとした仲間は刃の錆となり果てた。八幡の怒り。眺めることしかできない。ハチの錆となれ。この世に別れクロードは気を緩めない。迫る戦いにただ備えるのみだ。次なる敵はクロードが相対したどの相手よりも手ごわい。
迷いは一切なかった。八軍の怒り、八軍の怒り、クロードついに鬼を退治し、となり果てた。クロードはついに勝ち時を挙げた。なれどこれはまだ始まりに過ぎない。さあ、ゆるりと伝承に耳を傾けてくだされ。対馬を守ったクロードの話、お聞きください。